はい、ごきげんよう、乾杯前でーす。見てこのたくさんのビールも飲みかけなんだけど、マイマイも、もう散々最近ね、こうお酒を大楽しく美味しく飲んでますから、もう特にこちらのね、ビールにお世話になってますから、この子をね、私はね、絶対当てられます、この9種類の中から。ちょっと説明ただここにこう、あの説明の尾行出るから。ここまめさん、はい、なんですか。なんと、はい、私の動画の方でですね、はい、まあ、結果はちょっと言えないんですけども、まだ言えません、はい、お聞き酒をいたしましてですね、はい、まあ、さすがにこの短時間の時間にこんだけ飲み切ることはできないと、はい、いうことでですね、はい、聞き酒をしたんです、はい、で、毎回毎回この金色の恵比寿の方を、うん、もう本当にこの家はもうずっとこれなんです。これこの事務所はもうずっとこればっかり飲んでるんですよ、うん、本当に10ケースぐらい月に飲んでて、で、この味だったら絶対当てれるんじゃないかって、マイマイもこれを飲んでるんで、どちらかというとね、どちらかというとこれを飲んでるんで、うん、こんだけの種類の中からマイマイに聞き酒で、恵比寿ビールを当ててもらうという企画でございます、うん、まあ、ちなみにあの僕はね、こうもう先やったんで空いてます。はい、チャレンジしました。はい、じゃあいいですか。で、これ試し飲みしちゃうね。試し飲みですか。マイマイは普段ビールをあんまり飲まない。正直言っていい。何ですか。試し飲みしたらわかる。俺も試し飲みしてないから。あ、昨日のまでの味をね。そうそうそう、なるほどね。でもあなた昨日飲んでますよね。飲んでます。私はここ数週間飲んでますよ、ビールは。てめえ、昨日食べた牛丼の味覚えてんかよ。正確にすき家か吉野家かって当てれんのかよ、てめえは。当てれねえだろうがよ。え。そうですね。あ、いいですよ、じゃあもう当てますよ。当てればいいんでしょ。さあ、目隠しをしてもらいましてですね。そうですよ。じゃあ、私が今から、これ痛いね、これきついね。ちょっとこれ、ちょっと混ぜますね。混ぜてください。痛いわ、これ。うん。音でバレてもダメだからね。そうね。まあ、でもだから同時にこう、ちょっと同時にもっと動かせば、どっちに動いてるか分かんないよ。もっとこう、一個一個動かすと、こっちの方が動いたなって分かっちゃうから。まあ、パッパッて、はい、ずっちゃっちゃこんな感じですね。はい、はい、OK ですか。 OK ですよ。準備 OK ですか。 OK ですよ。で、僕らバーリーピーポー、まだ準備整ってない。整ってないのかよ。一本取られたよ。お前タバコ吸ってんだろ。吸ってない。タバコ吸ってんだろ。おい、吸ってない。さすがに音でわかるぞ。吸ってないよ。音がわかるぞ、さっきの。いや、吸ってない、吸ってない。チャリン、カリン、カリンってなったじゃない、なんかあのジッポーが。さあ、はいはい、それでは、はい、いきます。はい、オーガも左から行きますね。左から、はい、はい、左から。皆さん見えてるところ、ね、誰の左からですかね。はい、ここが正解でございます。いきます。1番目です。はい、はい、うん、手にも手にどこ、はい、ここに持ってくれれば。はい、こっち向いてですね。もう向いてます。はい、でも違うって弾いてけばいいよね、うん、怪しいのだけ残して。これは違うと思います。はい、パッパいきましょうね。味が分かんなくなっちゃうからね。はい、うん、難しいね。でもなんか1本目と2本目が違うような感じはするんだけど、うん、ちょっとこれを保留していいですか。いいですよ。はい、保留です。どこだ。はい、これですね。これはクリーミー。あれ、でもエビスはこんなクリーミーじゃなかったような。これクリーミーです。なんかクリーミーだから、こんなクリーミーじゃなかったような気がするんだけどな。でもエビスも飲みやすいんだよな。そうなんですよね。そうだから、ちょっとこれも保留でいいですか。はい、ね、食べます。空っぽいの、あ、これは違うような気がします。はい、これは違うような気がします。これ違うんですね。それは違います。はい、うん、これはエビス、エビスじゃないです。同じの飲ませてないよね。飲ませてない。ちゃんとやってる。うん、あ、これも違うと思います。違う。これ違うと思います。これ違う。違う。とか怪しい。はい、あ、これも違う。はい、早い。
絶対違うのは分かる。あ、なんか絶対違うって言ったのと怪しいなのペア分けてほしいよね。あ、これも違うと思います。違う、はいはい。あ、これ、あ、違う、今何本目これ、これ何本目、もう終わり、うん、あと2本、そいつと始めたら、ね、8本目ね。あ、これも怪しい。はい、これこっち置けますか。私今3本怪しい。はい、最後です。はい、あれ、これもクリーミー。え、4本怪しいのが出ちゃいました。さっきの4本を比べたい。もしかして4本比べる、じゃあ4本比べよう。じゃあ こちらが除外ですね、はい、そう、今除外。もう絶対そっちには恵比寿はないですね。ない。どのぐらい自信ありますか。私ですか、はい、まあ7、8割ぐらい。8割型自信があります。8割型自信があります。はい、ふたいきます。はい、恵比寿はな、はい、これ違うような気がします、やっぱり。違う。あ、はい、はい、あ、まだか。はい、はい、うん、これをちょっと怪しいに置いておいて、お、はい、怪しいに置いておいて、はい、はい、あ、これやっぱりクリーミー。これとこれが怪しいな。はい、最後にこれですね、最後に1本。あ、これ違う、これ違う、はい、これが怪しい2つ、はい、これこっち向いてる、向いてます、両方。こっち、まず自信持って言ってください。こっち、それが恵比寿。目を開けてください。マジかよー。マジかよー。マジかよー。もう完全に俺の動画いきだね。自信結果、僕は味がわからないクソガキでございます。すいませんでした。もうふざけんじゃねえ。どういうこと。私本当だぞ。さじゃあドゥム、今日もおかま劇場を見てもらって感謝申し上げます。皆さん拡散よ、拡散しないと大変よ。そうよ、やっぱりお酒は飲んでも飲まれるな、味がわかる大人にならないとダメよね。うん、この顔